どうされる。やばいよ。やばいよ。風強い。この台風の中何やってんだよ。なんてことないさ、日常だよ。ジャパニーズメイド侍。恐ろしい。そんな日常だ、行こうよ。なんてことないさ、日常だよ。台風19号なんて関係ないさ。いつも通りだよ。やばいね。ああ、激しい。なんてことないさ、日常だよ。なんてことないさ、日常だよ。19号なんて関係ないんだから。それや。それ通りだよ。サクッとやろう。サクッと、マジやばい。マジ半端じゃない。オッケー。ナイス。以上で高松の台風19号をお伝えしました。